もう行っていいですか。いいですよ。どうも、鈴外伝の鈴です。今回はですね、実は、宮城県の雄勝町というところで船を、出していただきまして、よりおさん、私の、まあ、なんていうんですかね、師匠、そして、私の相棒タイちゃんと3人で船で雄勝の沖の方に行きました。釣れましたよ、多分。そっちダメでしょ。あ、そっか。沖の釣れたんでしょうかね。それは見て感じてください。それではご覧ください、どうぞ。アリちゃんの声入っちゃって。入っていい。本日のうちのキャップが到着いたしました。朝 4時36分です。おはようございます。おぞっす。今日は師匠と大師匠がいるということで、タイちゃんが船にあんまり乗ってないっていうのはちょっと意外な。うわ、改めまして、タイちゃんと船長ヨリオさんによる船です。今餌釣りでなんだっけ、リュウグウハゼ、あとシマシマのやつですね。あいつをまずは釣ると。ヨリオさん、はい、ヨリオさんすでに釣っちゃった。リュウグウハゼですか。イケスに入ってった。わあ、あれだ、あれがリュウグウハゼ。来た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 。今回の、はい、3匹目、ヨリオさんありがとうございます。ヨリオさんの顔で良かったっす。おい、タイちゃん、お前何やってんだよ。 おめえ餌釣れよ早く。もうヨリオさん今ものの5分で3匹釣ったよ。さっきハイペアハゼ釣れよ。はい、ちょっと待ってください。かかってる。近い。今ヨリオさん、やっぱこ俺にこのリュウグウハゼ釣らせたら日本一だと。パン、日本一番釣ってるもん。間違いなく。日本一のリュウグウハゼ。え、来た、もう。シオさん、え、どっち？来てんの？おや、来てんすか？おい、あ、当たってる。はい、来てんの？タイペ頼むぞ。これ当たり取った方がいいんですか？ちょっと合わせた方がいいか。合わせた方がいいか。俺もちゃんと役に立ちたい。そうそう、これ餌釣りだからね。ようやくタイペ一匹釣りました。やっと釣れたよ。見して。
これが餌となる竜。はいはい、あ、そうだね。名前が違うと。それだけなんか違うかも。なんか違うの。あ、一番違うの。アイダメの父とか。ベラ。笹のパブラ。やっぱ今引きが近かったですね。ってことで、ベラって餌にならないんですか？餌にはならない。なんかみんなベラはあんまり好きじゃないみたいだけど、ベラって食べれる？食べれる。美味しくねえの。美味しくないですか？このベラはね、あの九千って青いのと白っぽいの。ああ、なんかあれはね、関西でね。あれ美味しいんだ。へえ。ってことで今のところ、霧島はゆるさん15匹ぐらい、台北は？ダセ。そろそろ行くってよ。もう一本つったら絡めよう。そのもう一本が大変なことになる。行けなくなっちゃう。